さあこれより最終クォーター第4クォーターに入ります。攻守方向入れ替わり、今度はアイランズ画面向かって左から右に攻める格好で試合再開となります。パス成功、ナイスキャッチ。アイランズクォーターバック11番、左サイドライン際にいたワイドレシーバー1番にパス。1番これを伸び上がるようにジャンピングキャッチし、見事パス成功といたしました。ゲインは約11ヤード。さあアイランズ自陣31ヤードからのサードダウン、残り1ヤードを突破できるでしょうか。中央へのアテアイランズファースター、アイランズここでランプレーを展開しました。キャリア21番、この期待に応え見事攻撃権更新といたしました。クラブアイランズファースター、先ほどの攻撃権更新にしましたランニングバック21番は山崎でした。滝川高校出身のチームのキャプテンです。さあこのキャプテンの果敢なランプレーによって勢いづくでしょうか。アイランズボールオン自陣36ヤードの地点からのファーストダウン点に入ります。さあクォーターバック11番、オプションフェイクからロングパスを投じようとしましたが、カバーされていたためスクランブルに入りました。この判断が良かったか、約8ヤードの原因となっています。見事な判断をいたしましたクォーターバック11番は旗部、九州工業大学出身の51歳のクォーターバックです。チームのコーチも兼任する兼任プレイヤーがここで素晴らしい判断を見せました。さあボールオンは自陣44ヤードになっています。この位置からのアイランズセカンドダウン2に入ります。ここでボールをファンブル、幸いランニングバック21番自ら抑えていますが、結果的に大きく後退する形になります。アイランズ惜しいプレーが続いていますが、イージーミス、基本的なハンドリングミスといったところが現在目立っている形になっています。アイランズ4ヤード下がりまして、サードダウン6の状況で攻撃権更新を図ります。ファースター、クォーターバック11番、ここで右サイドラインにいたワイドレシーバー83番にパスを通し、攻撃権更新としました。クラブアイランズファースター、見事にパスキャッチ決めましたのはワイドレシーバー83番の橋本、近畿大学出身の AG43 43歳のプレイヤーです。さあ攻撃権をつなぎましたクラブアイランズ、ボールオンを中央付近自陣49ヤードに戻してのファーストダウン点に入ります。さあここでランニングバックに託しました。キャリア23番、ハンドオフから中央突破を図り、約2ヤードのゲインとしています。23番は金城、江南大学出身、エイジ36、36歳のプレイヤーです。クラブアイランズセカンドダウン8、ボールオン相手陣49ヤード。さあここでクォーターバックがランプレーを展開しましたが、イエローフラッグ、反則が発生しています。
クリストファー・ベナ様、琉球ガーディアンライオンズへのメッセージありがとうございます。先ほどのプレーで反則がありました。ホールディング、相手選手を掴んでいたという反則です。この反則により10ヤード抜体となります。アイランズ、ここに来て反撃の糸口が見えつつありますが、しかしここでペナルティーを犯しました。10ヤード下がりまして、自陣41ヤードの地点からのセカンドダウン18の状況に挑みます。レフェリータイムアウト、ウォータータイムアウトです。ここでウォーターブレイクに入ります。3番センター上野君、多くの方々の応援メッセージコメントありがとうございます。黒見様、ジョシ様、ソン、涙様、チームの応援、そしてこの配信に関しての応援もありがとうございます。この配信は XE ウエスト全13チームの合同企画によって実現しております。所属する各チームおよびそれに ご賛同いただくさまざまな方々のご支援ご協賛によりまして、この配信は成り立っております。皆様のご厚情大変ありがたく思っています。本日その配信を受けたまわせていただいておりますのは、私道楽屋伊沢です。個人が趣味で行っている延長戦のことですので、至らない点は多々ございますが、できる限り皆様のご期待に応えられるよう全力を尽くします。この企画は現在も継続させていただいております。この配信の説明概要欄にその申し込みになります URL を記載しておりますので、ご意思あります方はぜひお願いしたいと思います。さあ、ウォーターブレイク解けまして、第4クォーター残り5分で試合再開となります。状況はアイランズ自陣41ヤードからセカンドダウン18の厳しい状況で試合再開となります。さあ、アイランズまずドロー、これをドロープレーで突破を図ります。パスに見せかけ裏をかくようなランプレーを展開しましたが、これは琉球がアジャストしており、ゲインは約3ヤードにとどめました。キャリアは23番の金城でした。さあ、アイランズ自陣44ヤード、残り距離15ヤードのサードダウンに挑みます。パス不成功。クォーターバック11番、オプションフェイクからミドルゾーンへのロングパス、ターゲットは83番でしたが、このパスわずかにショートしており、パス不成功に終わっています。アイランズフォースダウン15のシチュエーションでプレーを選択します。アイランズあえてここでフォースダウンギャンブルで攻撃権更新を狙います。アイランズフォースダウンギャンブル、パス不成功。クォーターバック11番、左流れながらサイドライン際へのパス、ターゲットは83番でした。しかしディフェンスカバーが厚く、このパスは不成功に終わりました。4回目の攻撃失敗でしたので、攻守交代です。ターンオーバー。アイランズのフォースダウンギャンブル失敗によりまして攻守交代となり、琉球相手陣43ヤードの地点からのファーストダウンテンに入ります。5番
さあ琉球これをまずランプレーで入ろうとしましたが、しかしここでアイランズディフェンス素晴らしい反応を見せ、ラインバッカー52番が3ヤードのロスタックルとしました。アイランズ52番は梅原、神戸大学出身のプレイヤーです。チームの副将を務めるバイスキャプテンです。琉球下げられましたがセカンドダウン13の状況に入ります。ボールオンは自陣46ヤード。抜けていきます。ビッグゲーム、ファーストダウン。ランニングバック40番、ここでドロープレーによりビッグゲインを取りました。しかしここでイエローフラッグ、反則が発生しています。パーソナルファウル。腰より試合の不正なブロック。ディフェンス9番。ここでディフェンスに反則がありました。プレーの結果、リロードザウエスト。腰から下へのブロックです。この反則、このブロックは危険な行為なので、基本的にはその使用エリアが決められています。このエリア以外で行った場合は、攻守ともに大きな重大な反則となります。しかしこの反則を琉球は取りません。先ほどの5ヤードのランプレーを有効とし、大きな前進による攻撃更新といたしました。琉球ファーストダウン。ゴヤの先ほどのドロープレーがそれを上回る見事なランプレーでした。ただいまのプレーのペナルティの成功を、修正します。ランエンドから、ハーフディスタンスの成功。プレーの結果、失礼いたしました。先ほどの反則に関する施行が変わります。ペナルティそのものは有効とし、ボールデッド、ゴヤが倒れた地点からさらに前進しての施行になります。残り距離がその反則施行距離の半分のため、残り距離半分を施行してのファーストダウンとなります。したがって琉球相手陣9ヤードからファーストダウン2ゴール。さあこれをランプレーによる突破を図ります。先ほどの見事なランを決めたゴヤに再び託しまして、約2ヤードのゲインといたしました。またあえて中で倒れるランプレーを展開し、琉球時間を奪う戦術も兼ねているようです。琉球セカンドダウン2ゴール、残り7ヤード。再びランプレーによる突破を図ります。託されましたゴヤ、タックル受けながらセカンドエフォートで約2ヤードのゲインとしていきます。また中で倒れているため時計が回り続けます。琉球相手陣6ヤードからサードダウン2ゴール。さあ再びランプレーによりエンドゾーンを目指します。しかしここはアイランズ踏ん張りました。ゴール前3ヤードでこのプレー止めました。さあゴール前3ヤード、琉球フォースダウンを果たしてどのような形で選択するでしょうか。さあハドル解けます。プレーを選択します。フィールドゴールでなくタッチダウンを狙うフォースダウンギャンブルに入りました。パス不成功です。琉球ここはタッチダウンを狙うパスを投じましたが、しかしアイランズディフェンス踏ん張りまして、このパス不成功となりました。4回目の攻撃失敗ですので攻守交代です。ターンオーバー。この結果時計は
残り試合時間残り46秒で止まりまして、アイランズの攻撃と変わります。アイランズ最後のこの46秒でその意地を見せられるプレーを展開することができるでしょうか。アイランズ自陣3ヤードからファーストダウン10。不成功。クォーターバック11番、ここでロングパス。ワイドレシーバー1番への高く浮き上がったパスで競り合いにキャッチを狙いましたが、1番これを手に触れながらキャッチすることはできませんでした。パス不成功となりセカンドダウンになります。アイランズ自陣3ヤードからセカンドダウン10。前半試合時間残りは36秒で試合再開となります。さあこのパスは通ります。内田キャッチアンドラン図りましたが、しかしゲイン7ヤードで止まっています。時計は回り続けます。パスが成功した場合も中で倒れれば時計は回り続けた形になりますが、ここでホイッスルが鳴っています。チームタイムアウト、アイランド後半の1回目です。失礼しました。先ほどのパスキャッチからのセカンドエフォートにより攻撃権更新になっています。アイランズファーストダウン。そしてクラブはエランズ、ここで後半1回目のタイムアウトを取りました。時計は試合時間残り27秒で止まっています。吉田は2ミニッツウォーニング、いわゆる NFL で採用されている残り2分で自動的に入るタイムアウトのことをご指摘あると思いますが、 X リーグはルールが NCAA カレッジルールになっておりますので、この2ミニッツウォーニングは存在しません。従いましてタイムアウトおよびレフリータイムアウトなどといった一般的なタイムアウトのみで止まる形になります。さあ試合再開になりまして、クラブアイランズファーストダウン10に入ります。ボールオン自陣13ヤード、試合時間残り27秒。キュービーサーク、クォーターバック11番、パスを投じようと右に流れましたが、これを琉球がキュービーサーク、そのパスを投げる前に封じ込むことに成功しました。チームタイムアウト、琉球。ここで琉球が後半1回目のタイムアウトを取ります。試合時間は残り11秒で止まっています。コージ町田さんメッセージありがとうございます。66番の選手にご注目ということですね。はい、攻守ともにそのフロントラインを務めております琉球66番の町田選手のことをご指摘上がっていると思います。広島三育学院高校というアメリカンフットボールがないところで、しかし社会人になってから X リーグ挑戦に挑むという勇敢なプレイヤーのようです。さあ試合再開になります。アイランズセカンドロン、ダウンインジケーター誤っており失礼いたしました。ドロープレーによって中央突破を図りましたが、ここで試合時間がなくなりました。試合終了です。試合終了となりまして、琉球ガーディアンライオンズ28点クラブアイアーズ0点で琉球ガーディアンライオンズの勝利、琉球 X3 参戦初勝利となりました。
ついに XE にその白星を刻むことに成功いたしました。その試合は相手を完封するという形の完勝になる素晴らしい試合でした。するクラブアイランズ強敵を相手に奮闘しましたが、その成果はなりませんでした。しかしその戦いに今後の活路を見出す素晴らしいプレーが多々ありました。第2試合は予定通りやがて13時40分のキックオフで試合を開始します。繁栄につながる礎になることを期待したいと思います。メンバーの方にご連絡します。両チームナイスゲームでした。13時40分予定通り試合を開始します。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。一目から逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながら、そこでは評価されず、失意の果てにこの競技をかける選択をしたものでした。導いたのは愚鈍だが心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わない悪漢という二人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめを導いた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のような物語がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかし外で上、劇的に世界が動き変わります。それは大学で名を轟かせたスタープレイヤーがもたらしてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑めなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。そして次へと進むこの物語の続きを楽しみにしつつ、ここで一旦配信は終わらせていただきます。この配信は X3 全13チームの共同企画によって実現いたしました。そのご期待に応えられるようチャンネル変えまして、この後に続きます愛知ゴールデンウィングス対磯のスーパースターズ戦、さらには佐藤建設スタンディングベアーズ対トヨタブルーファイターズ戦も配信させていただきます。お時間許す限り皆様この熱戦をご観戦いただければ嬉しく思います。皆様長時間のご視聴ご観戦ありがとうございました。それでは失礼いたします。